今回はバンカーの脱出方法について説明していきたいと思います。まずここのバンカーは顎があまり高くなく、ピンから結構近い距離にあるので、まあ、しっかりと止めたいなっていうところだと思うので、まず打ち方から説明していきたいと思います。ボールの半分手前、ボールの半分手前を最下点としてショットしていきます。だいたいこの距離は15ヤードなので、15ヤードの倍の距離、30ヤードぐらいの振り幅でボールの半分手前が最下点だと思って砂と一緒に打っていきたいと思います。ここが最下点だと思って30ヤードの距離の振り幅を打っていきます。このぐらいですね。カット打ちだったりとかスクーだったりとか、そういう難しいことを考えずに、ボールの半分手前を最下点として、振り幅のは、距離の倍、15ヤードと30ヤードの振り幅をしていきます。このようにボールの半分最下点に線を引くことでイメージが湧きやすいので、練習で試してみてください。